それではナレーターとともに音楽を進めていく形を取らさせていただきますので、よろしくお願いします。青々とした大草原が広がるそこに、羊飼いの少年はいました。少年の名はナムジル。ナムジルは年老いた母親と2人で暮らしています。2人の暮らしは貧しいものでしたが、ナムジルはよく働き、時には母に歌を聴かせ、仲睦まじく暮らしていました。ナムジルは格好のような美声を持ち、よく歌を歌いました。今日もこの広い地にナムジルの澄んだ美しい歌声が響き渡ります。